座布団からの警報？できた森の中。出会いはいつも突然である。待て待て！助けて！お願い！おかげで助かったわ。一体何者なん？また小さくなった。ああ、そのなんだ。あいつらをけしかけるのやめて。さっき血を吸われたが。やめてってば。血を吸ったのは力を回復するため。結構な量吸われている気がするが、まるで影響を感じない。こんなに正気に満ちた血は初めて。